はい、こんばんは、タカです。早速ですけども、今夜21時ですね、BOE があります。まあ、特にポンド系に関しては少し相場が動いてくると思いますんで、ポジションを持てる方は十分注意はしてください。今日はもう FMC も通過したということで、この流れの変化というところに注目をしたいんですけども、あまり大きな変化がないんですよね。もう強い通貨は強いですし、弱い通貨というのは全然弱いですね。ただそんな中で一つ変わった通貨があります。まあ、それがドルかなと思うんですけども、もしかしたらこのドルが調整の動きに入ってきたかもしれません。今日の動きを見ても少し元気がないんですよね。このあたり振り返ってみたいと思います。こちらがドルインデックス、1時間足に冷やしを重ねています。環境としてはこのレンジから上の方に抜けてきた強い上昇トレンドを見ています。この赤いラインが去年の最高値ですね。まあいい流れになってると思いますけども、ただここ最近はこのあたりでまた足場を作り出しています。レンジ相場ですね。調整ですから、まずはレンジを僕は疑っているんですけども、上下の壁がはっきり見えてますよね。そして現在地レンジの高値圏だったんですけども、まあ、結果抜けなかったという判断ですかね。少し元気がないです。このチャートで大きな変化が出てくるのはこの足場の崩れだと思うんですね。この直近ですね、これを割り込んでしまったら波の反転とか、そういったのも考えていかないといけないわけで、まあ大きく流れの変化が出てくる可能性があるわけですけども、今はまだこのレンジの中の動きですからね。ですからまあ大したことないといえば大したことはないんですけども、ただこのレンジの上から下までの流れが出てくるんであれば、これをまずはドルショートで見ていくというのは悪い選択肢ではないと思います。今日も昨日の安値割り込んできてますからね、少しこのドルはやっぱり元気がないなというのが第一印象です。FOMC をきっかけに少し流れの変化が見えたかもしれません。ということはまあドルストレートあたりは底堅い動き、見ていくと面白いかもしれませんね。はい、こちらが通貨の強弱チャートになります。目立っているのはやっぱり円ですかね、この円はとにかく弱い。ただただこの円を売っていればなんとかも利益にはなっていそうだと、そんな相場になっていますけどもね、かなりこの円は弱いですね。もう今日もこの円安は見ていくことになります。ただチャートの方を見ていくとだいぶ黒線なんかも突っ込んでますんでね、少し怖さであったりとか、まあ高値圏だから慎重になってる方もこれはたくさんいらっしゃるんじゃないかなと思います。まあそれ自体僕は悪いとは思わないんですけどもね、ただそれが売り材料にはなってこない。例えば円買いの流れを見ていく材料にはそれはならないですから、高値圏の怖さを慎重に見ていこうと思うんであればね、やっぱり我慢が大事になってくるんじゃないかなと思います。この円の弱さは今日もしっかりまずは見ていきたいですね。そして同じようにこのドルも少し今日は弱いです。ではこの弱い通貨に対して何を買っていけばいいのかですね。今週に入ってきて元気な通貨が一つありますね。一つがポンド。これ BOE に向けて強い流れが今出てるんじゃないかなと思うんですけども、今夜21時 BOE を控えてますんでね、この結果次第では少し流れは変わってしまうかもしれません。ただ僕はこのポンドはだいぶ底堅い動きになってると思いますからね、特にサプライズなければこのポンドはまだまだ強いんじゃないかなと思うんですけどね。まあどうなりますかね、これは結果を見て判断はしていくことになりそうです。そしてもう一つ強いのがゴールド。このゴールド昨日も強かったですけども今日も強いですね。そしてこれチャートの方を見ていくとかなりいやらしい動き、まあ、詳しく朝の動画で触れてますんでね、そちらを見ていただきたいなと思いますけども、このゴールド少しいやらしい動きしています。ただこの流れを受けて5ドルもまた買える形にもなってきましたんでね、そうなると5ドルの強さも見ていくことにはなりそう。ユーロはちょっとまだ怪しいですかね。はっきりしない動きになってますから、この弱いドルや円に対して強いゴールポンド、このあたりを見ていくのがいい流れになってくるんじゃないかなと。まあ、ポンドドルのロングとか、ポンド円のロングとか、5ドルドルのロングとか、5ドル円のロングとか、このあたりをちょっと注目して見てはいきたいですね。はい、変わりましてこちらがドル円の1時間足、冷やしを重ねています。このドル円もかなり強かったんですけどもね、まあさすがに少し調整らしい動きになってきましたかね。これ冷やしを見ていくともう強さしか見えてこないと思うんですよね。もう冷やしを見ていくとずっと高値更新ですからね、全く流れが止まっていない。ただこれ冷やしではなくてもう少し短期足を見ていくと調整の形が見えています。ですからこの波のサイズ感をまずは理解していただきたいんですね。今はこれ下から上まで1本の上昇で見ていますけども、この上昇の値幅、これも4円近く上げてるんですよね。4円上げたトレンドに対しての調整局面を見ていくわけですが、それなりの値幅の調整を見ていくことになります。例えば普段であれば 20% 程度の押しなんていうのはもう大した調整でもないわけですよね。ただ今回も大きな流れになっていますから 20% の調整が入ったとしても高値から見ていけばこれ1円以上の下げになります。 38% ぐらいの調整で考えた場合、もうこれも 1.5 円とか6円とか、まあ、そのぐらいのサイズの調整になってきてもおかしくないわけで、適当に買うわけにはやっぱりいかないと思います。今回少し上値が重くなってきてますけどね、この調整の流れを見ていく際のこの波のサイズ感、これ本当に大事にしていただきたいなと思います。はい、こちらが15分足4時間足を重ねています。
ここには強い上昇トレンド、ただこのあたりから少し流れの変化が見えてきてますかね。下がったり上がったりしだしています。こういった調整を見ていたわけですけど、昨日は高値ブレイクしてきたんですよね。ならば上昇トレンドの継続かという流れにも見えてくるんですけども、ただこのブレイクに関してはドルが弱いんですね。まあそれ以上に円が弱いですから上には伸びてはいるんですけども、もしドルが弱くなってくるんであれば、今まではドルが強くて円が弱かったわけですから、すごいトレンドになっていたわけです。ただこのドルの方に調整が入ってしまうと、ドルが弱い、円が弱いと弱い通貨同士になってしまうんですね。まあ、そうなってしまうと動かないですから、先ほども話しましたけどね、少し大きな調整局面意識したいんですよね。このあたりで流れが止まってくるんであれば、もしかしたらこれぐらいのサイズの調整はあってもこれは叱るべきかなと。これで上下130ポイントほどですかね。それなりの値幅になっていますけども、そうなると今の現在地が見えてきます。まあレンジの高値圏と見えなくもないですよね。正直まだこの調整のレンジ、この上下の壁というのははっきりまだしてないんですね。まあどうしても日足の調整見ていくには時間がかかりますから、その間はこの短期足で見ていくしかないんですけども、この高値圏かもしれませんよという意識、これは大事になってくるんじゃないですかね。ロングしていくんであれば、じゃあどうするかですね。まずは下から拾う、これが基本にはなってくると思います。もしくは一回上に抜けるのを確認してから拾っていくのも、これも大事ですね。もしくはもう少し小さなサポートを見つけて、このサポートを利用してロングを見ていく、こういったのもいいと思います。逆にではショート目線、今までもかなり強かったですからね、ショートをしていくようなタイミングというのは全くなかったと思いますけども、今ここで調整の形が見えてきたんであれば、この高値をバックにショートを見ていくというのも、まあ僕は悪くはないと思います。ただし抜けてしまった場合は、これも一回撤退をしっかり考えないといけないと思いますけどね、このあたりが高値圏なんであれば、レンジの高値から安値に向けた売りの流れをショートで見ていこうというのも、これも僕は悪くはないと思います。ただまあ何らかしらのプライスアクションは欲しいですけどもね、例えばサポート、短期的なサポートを割り込んだとか、少しこの高値何回も試すんですけども抜けていかないとか、もうそういった何らかしらの形は欲しいなと思いますけども、この上値の重さというのを確認できれば、ショートなんかも面白いんじゃないかなと。とにかく僕が今意識しているのは、ドル円のこの強い上昇に対しての調整局面。まあ普段であればね、まあ、レンジをすぐに意識していくんですけども、今回はこの調整の値幅、かなり大きくなってくるかもしれません。この動きに対しての備え、準備というのはしてはいけないですね。はい、変わりましてこちらがユーロドル、時間足に冷やしを重ねています。昨日このユーロドル、しっかり買いが入ってきたんですよね。まあユーロが強いというよりはドルが弱いという流れにはなります。チャート自体はまだまだ弱いですよね。下落トレンドに対しての今は調整局面、まだ高値も抜けてないですから、まあそんなに強さは感じはしないんですけども、ただこのあたりの動き、日足を見ていくと高値を更新してるんですよね。強い流れが出ています。まあそろそろ目の前に壁は見えてる、これは十分わかるんですけども、まずはもうこちら優先で見ていくことにはなると思います。売りを見ていくためには短期の上昇トレンドをまずは崩さないといけないですね。そのためにはこの辺りでの攻防が必要になってきます。時間もかかってくるんじゃないかなと思いますんで、その結果上値が重いんであれば、まあ、波の判定なんかを見ていってもいいんじゃないかなと思いますけどね、今はこの上昇を見ていくことにはなりそうです。はい、こちらが15分足4時間足を重ねています。ポイントは 1.10 ですかね。この壁をブレイクしたというのがすごく大きいと思います。ブレイクしたきっかけは FMC ですかね。上昇トレンドがこの動きによって見えたことになりますから、まずはこちら優先ですね。目の前に壁があるのはもうこれは十分分かっています。もしかしたら止まってしまうかもしれませんけども、それは止まった後に考えることですからね。今は上昇を見ていくことにはなりそうですかね。ただまあ直近で見ていけばレンジの高値圏ですから、少しロングは慎重になる、これも悪くはないとは思います。ドルの弱さを見てますけども、ユーロ自体そんなに強くはないですからね、まあ、積極的にロングを見ていくかどうかは別問題ですね。僕はもう個人的にこのユーロは弱さを見てましたんでね、ドルが強ければ強弱の差が出てきますんで、いい流れにもなったかなとも思うんですけども、今回少しドルの方に調整入ってきましたんでね、こうなると弱い通貨同士のペア、あまり動きの方も出てこないようにも思いますんでね、まあ、少し様子見になってしまうとは思います。はい、こちらがユーロ円、時間足に冷やしを重ねています。まあ、クロス円は本当に円が弱いですからね、もういい流れになっています。これ波の急反転が起こってますからね、戻り売りもたくさん入ってそう、短期のショート勢もこれはもう捕まりやすい動きだとは思います。もう徹底してロングを見ていくような環境だと思いますけども、ただ深い押しには要注意ですね。深い押しが入ってしまうとこのあたりのショート勢は全部逃げてしまいますんでね、逆に上値が重くなってしまうかもしれません。あとは今のこの現在地、波の起点部分にもうだいぶ来ていますんでね、少し上値が重くなっても仕方のない部分でもあります。今日の動きなんですけども、少し上値が重いですかね。かといって売りの方も出ているわけではないです。先ほども言いましたけども、こういった深い星が入ってくるとこれは警戒はしたいですけどね、高値圏で足場を作るような形になるんであれば、全然これはまだまだ強い流れ僕は見たいなと思います。
ただこの調整の形が見えてくるんであれば高値を掴んじゃダメですね。調整ですからまずはレンジを疑っていきたいです。レンジを疑うんであれば上下に壁が見えてくるはずですから、見ていきたいのはこの下にできるであろうサポートということになります。日足のサポートを探していくにはどうしても時間がかかりますからね、まずは短期足でそのサポートを探していかないといけないわけですけども、では例えば今日の日足の安値、このあたりにサポートを見ていけるかどうか、わかりやすく言うとこういった小さな調整を見ていけるかどうかということですね。これどうですかね、波のサイズ感として、ちょっとこの調整の値幅を見ていくには小さすぎませんかね。例えばフィボを当てれば、この調整というのは 10% 程度の調整になっているというのがわかります。さすがにもう少し大きなサイズの調整も、これはもう気持ち的に準備はしておきたいですね。ということはこのサポートを利用してロングを見ていくのも全然いいんですけどね。割り込んでしまったらもう少しこれ下の方まで行ってしまう可能性もあるわけで、ロングはどうにかしないといけないですね。高値でロングは捕まりたくはないです。これはもう幽霊だけではなくてクロス線全般同じことが言えるんですけどね。このサポート探しが今日の仕事にはなってくると思うんですよね。ただこのサポート探し、少し時間はかかってきそうな気がしますね。ロングを見ていく際にこの高値をつかむことのないように、そこだけ十分注意はしたいですね。ではショート目線はどうですかね。上値が重くなってくればショートもいいと思うんですけども、まだ強いです。日足は昨日も高値を更新してますからね。このショートはまだ慎重には見たいですね。ということで、黒線というのは全体的にも強いのも十分わかってるんですよね。誰がどう見ても強いんですけども、エントリーの場所を探していくという点に、絞って見ていくんであれば少し今の環境は難しく感じます。慎重に判断はしてもいいんじゃないかとは思いますね。はい、変わりましてこちらがポンドドル、時間足に冷やしを重ねています。個人的に注目しているのがこのポンドドルなんですよね。下落トレンド見えてます。少し今は流れが止まっての調整局面ですかね。こういったレンジ相場で見てもいいと思います。現在地レンジの高値圏ですから、ロングは慎重になりたい場所ではあります。ただ今のこのポンドドル、いい環境になってきたんですよね。というのもポンドが強いというのは今週の流れです。加えて昨日からこのドルが少し弱いです。こうなってくるとポンドが強い、ドルが弱いとね、この通貨の強弱がしっかり出てきますんで、いい流れになってきてるんですよね。今は直近高値、レンジの高値ですから、この位置は慎重にはなりたいですけども、ただこれブレイクしてくれば話変わってきますよね。今日は BOE を控えてますからね、このポンドの動向を改めて見ていかないといけないとは思いますけども、ここ上値が重い形になってくるんであれば、またちょっと難しい形になってきそうですけども、このポンドの強さが継続して出てくるんであれば、このポンドドルの波の反転、この大きな波の反転まで意識してもいいんじゃないですかね。ドルが弱くなったことによって一気に注目度が上がった通貨にはなってはきますね。はい、こちらが15分足、4時間足を重ねています。今目の前に壁があるというのはこれもある程度分かっていることで、今は強い上昇トレンド見えています。短期的な調整なんかを意識はしたいですかね。BOE は21時ですから、もう少し流れは止まってしまうかもしれません。ここで流れが止まる意味というのはこの目の前の壁、これを意識した値動きだと思いますんで、であれば抜けてくれば次の世界が見えてきますんでね、またロングを見ていくことにはなりそう。このポンドの動向かなり面白そうですね。特に BOE の通貨によってポンドの方に買いが入ってきた場合、ドルも弱いですからね、この上昇はしっかりついてはいきたいですね。ただこれ抜けなければレンジの高値圏ですからね、だからちゃんとサポートを探したいんですね。割ってきてしまったら一旦は諦めるポイント、これが見えてこないとずるずるまた下の方まで行っちゃうかもしれませんから、この動きに付き合いたくはないんですね。そのためのサポートをちゃんと探しておきたいです。はい、変わりましてこちらがポンド円、1時間足に冷やしを重ねています。ポンドもすごくいいと思いますね。ポンドが強くなってくれば円が弱いわけですから、強弱の差がしっかりはっきり出てきます。これも156円あたりですかね。直近高値も見えてきていますからね。このあたり少し上値が重くなってしまうかもしれませんから、これだけ要注意ですね。もし調整の形になってくるんであれば、それなりの値幅の調整というのは、これも可能性としてしっかり見ていかないといけないですね。今これ上昇を見ていますけども、この上昇、1円、2円、3円、4円、5円近く上げてるんですよね。かなりの強いトレンドです。多少売りが入った程度ではこの流れってやっぱりひっくり返ってこないですからね。ですからやっぱりしばらくはこの強さを見ていくことにはなるんじゃないかなと思います。ですからこれも見ていきたいのはサポート探しなんですよね。ただ日足のサポートを探していくには時間かかります。その間は短期足でサポートを探したいんですね。今少し売りの方が出てきてますけどもね。ただ例えば今日の安値、ここをサポートとして見た場合はこういったレンジが見えてくるんですよね。あまりにもこのレンジ小さすぎないですかね。これだけの上昇に対してこのレンジ、波のサイズが釣り合っていないように思うんですよね。もう少し大きな調整も意識はしたいんです。ということはこのサポートなんかを割ってくるかもしれませんし、割ったからといって売りのトレンドがバーンと出てくるかどうかは、これも別問題ですね。
そういった意味では今のこの相場は少しエントリーの場所を探していくのは難しいかなと。まあ、幽霊でも触れましたけどね、今の黒線というのは全部同じような環境なんですけども、ちょっとこの辺りの動きが強すぎるんですよね。強すぎるがゆえにこの近くにサポートがない状況、エントリーの場所を探していくのすごく大変な状況だと思いますんで、その点注意はしたいですね。メッセージとしても全然ログですね。買い場を探していきたいと思いますけども、その買い場というのを探していくのは少し時間はかかってきそうです。はい、変わりましてこちらが5ドルドル、1時間足に冷やしを重ねています。5ドルはここの行ってこいの部分をどう見ていくかでだいぶ意見分かれてきそうですね。高値から見れば売りのトレンドが見えてきますから、戻り売りというのも悪くはなかったと思うんですね。今も少しこれ高値更新してますけど、波の起点まだ抜けてないですからね、引き続き戻り売りを見ていくと、これも悪くはないと思うんですけども、今僕はこの波はあまり見てはいません。サポートは同じく僕はこの辺りで見てました。これが 0.72 の70あたりですかね。こういった強い上昇トレンドを見てたんですよね。だからサポートされたらまた買っていけるかなと。この波を見てたんですけども、これ下の方に一回抜けてしまったのが問題で、ただ行ってこいで戻されてますよね。これをサポートの強さと見ていくんだらば、ここにはちゃんとサポートが見えてるかもしれない。戻りの高値はしっかり見えてますから、これで上下の壁が見えてくることになります。ということはまあこういったレンジが見えてきますね。この上昇トレンド、今回のこの押しに関してもまだ押し安値割ってないですからね、この波はまだ崩れていない、この状況でまた強い流れも見えてきてますから、僕ならこれはもうロング目線で見ていくのがいいのかなと。最初の目標は直近高値、まあ、もしくは抜けてくる動きなんかも期待はできそうな感じはしますけどね。であれば目線としたロングになってくるんじゃないかなと。まあ、ドルが弱くなってくればもうこういった流れも見えてはきます。加えて昨日一昨日あたりからこの5ドルもすごく強いですからね、この流れについていくのも悪くはないかもしれないですね。レンジが見えている以上、レンジの下に引き付けたいところですけどもね、今少し曲がってしまってるんで、少しこの買い場は慎重に見たいところですけども、まあ、強さは継続して見たいですね。買い場探しになってくるんじゃないかと思います。はい、こちらが15分足、4時間足を重ねています。今見ているのはこの上昇トレンドですね。もし流れが止まってくるんであれば、それなりの調整というのも考えていくことになりそうです。今日の安値なんかはもう一つのポイントになってきそうですかね。このサポート割り込んでしまったら冷やしも陰線に変わってしまいますからね、まあ、買う根拠が崩れてしまう。今日のひとまずのサポートとして見ていくにはいい場所に、まあ、いいサポートがありそうな気はしますね。強い流れ見たいわけですからね、どこかで買ってこの高値更新は見たいところです。今日のですね、これを割り込むまでは、まあ、強い流れ継続して見てはいきたいですかね。はい、変わりましてこちらが5ドル円、1時間足に冷やしを重ねています。5ドル円も言いながら出てますよね、強い上昇トレンド。今のところ売れる材料というのは全くないですね。今日も高値は更新してきています。まあとにかくどこかで買っていきたいですね。ただ買う場所が問題で、近くにサポートがないような状況、なかなかロングは難しい場所にはなってはきました。もう強いのは十分わかりますよね。ただ買う場所はとなってくると、少しこれはもう難しくなってきそうです。はい、こちらが15分足、4時間足を重ねています。少し今日は調整の形も見えたりはしてるんですね。ただこの調整の値幅を気をつけたい。これも下から見ていくと2円近くの上昇です。確かに今調整入ってますけども、まだ 20% の調整でしかないですからね。もう少し下の方に押してきてもこれは何もおかしくはないですから、今見えてるこういったサポートが本当に信頼できるかどうかというのはね、改めて考える必要はあるとは思いますね。割っても僕は何もおかしくないと思いますし、割ったからといってチャートが崩れるともやっぱりまだ思えないですね。他の黒線も同じことを言ってますけども、このサポート探しが大事な仕事になってきそうですけども、少しこれは時間はかかってくるんじゃないかなと。焦らず行きたいですね。はい、ということで、今一番わかりやすいのはやっぱり円の弱さという部分だと思うんですけどね。ただかなり昨日からも突っ込んでいて、少しエントリーの場所は難しい。まあ、円の弱さ継続してみたいですけどもね、今日に関しては少しチャンスは少ないかもしれません。そんな中で注目したいのは、僕は一つこのポンドドル、ドルの弱さに加えてポンドの方に買いが入ってきていますから、強い流れになっています。今少し目の前に壁が見えてはきていますけどもね、この今夜の BOE、 この結果次第では抜けてきてもおかしくはないかなと。すごく今の環境にもマッチしてると思いますから、このポンドドルのロング、これはもしっかり見てはいきたいと思います。もう一つこのゴールドドルも同じような理由でしっかり見たいですね。ドルの弱さを見ていくんだらば、ゴールドルの強さ、ここに注目をしていくのは悪くはないかなと。こういったレンジを今見ているわけですから、レンジの上までの買いの流れ、まだまだこれ上昇余地がありますからね、ロング見ていくのは悪くはないんじゃないかなと。はい、そしてまあ最近の一番の通貨ですかね、ドル円ですけども、今日少し上値が重いんですよね。やっぱりこういった調整を意識した方がいいように思いますけどもね、まあ今レンジの高値圏、まあ、強いのはわかりますけどもね、買う場所は慎重になってもいいタイミングは来たかなと思います。今夜この BOE の動向に注目をしていただいて、あとはこのドルの弱さですかね、これを少し注目をしていこうかと思います。今回は以上になります。それでは今夜も頑張っていきましょう。